死体ろうそく。酔いから勢いを増した風は怪獣の上にほゆるような音を立てて、栗本堂の胸をかすめ、大地を崩さんばかりの雨は時々砂つぶてを投げつけるように戸を叩いた。縁板という縁板、柱という柱がすすり泣くような声を発して、屋台は宙に浮かんでいるかと思われるほど揺れた。夏から秋へかけての嵐の特徴として、湖内の空気は息詰まるように蒸し暑かった。その蒸し暑さは一層人の神経を苛立たせて、暴風雨のものすごさを拡大した。だから今年15になる小坊主の方針が天井から落ちてくるすすに肝を冷やして部屋の隅に縮こまっているのも無理はなかった。方針。隣の部屋から呼んだ和尚の声にピリッと体を震わせて、あたかも恐ろしい夢から覚めたかのように彼はその目を据えた。そうしてしばらくの間返答することはできなかった。方針。一層大きな和尚の声が呼んだ。はい。お前、ご苦労だが、いつもの通り本堂の方を見回ってきてくれないか。言われて彼はぎくりとして身をすくめた。常ならば気楽な二人住まいが、こうした時には恨めしかった。この恐ろしい暴風雨の時に、どうして一人きり戸締まりを見に出かけられよう。和尚様と、彼はやっとのことで声を絞り出した。なんだ、今夜だけは。はっはっはっはと、和尚の高笑いする声が聞こえた。恐ろしいというのか。よし、それではわしも一緒に行くからついてこい。方針は引きずられるようにして和尚の部屋に入った。いつの間に用意したのか所見していた和尚は主食のろうそくに火を転じて先に立って本堂の方へ歩いていった。50を越したであろう天拝のろうそくの淡い明かりによって前下方から照らし出された痩せた顔はドクロを思わせるように気味が悪かった。本堂に入ると明かりはなびくように揺れて、二人の影は天井にまで上り上がった。空気はどんよりと濁って、あたかも果てしのないホラー穴の中へでも踏み込んだように感じられ、方針は二度と再び無事では帰れないのではないかという危惧の念をさえ起こすのであった。正面に安座増します人間大の黒い阿弥陀如来の像は、和尚の差し出したろうそくの明かりに一層いかめしく照らし出された。和尚が念仏を唱えてしばらくその前に立ち止まると、金色の仏具は思い思いに揺れるほかげを反射した。香炉、灯明皿、燭台、花瓶、木刻金色の蓮華をはじめ、趣味壇、経机、賽銭箱などの金具が名の知れぬ昆虫のように輝いて、その数々の仏具の間に何かしら恐ろしい怪物、例えば巨大なコウモリがべったり羽を広げて隠れているかのように思われ、方針の股の筋肉は一人でに震え始めた。和尚は再び歩き出したが、さすがの和尚にもその不気味さは伝わったらしく、前よりも早めに進んで、一通り戸締まりを見回ると、青白い顔をして、ほっとしたかのようにため息をついた。しかし和尚は何を思ったか、再び恐ろしい本堂に引き返した。そうして阿弥陀如来の前に来たかと思うと、真下にあたる権行の座につき、主食を傍らに置いていった。方針、礼拝だ。方針はからくり人形のようにその場にひれ伏した。しばらく和尚と共に念仏を唱えて、やがて顔を上げると、如来の慈悲ニンニクの睾丸は一層柔和の色を増し、暴風雨にも動じたまわぬ崇高さがかえって方針を夢のような恐怖の世界に引き入れた。恐ろしい風だな。和尚の言葉に方針はドキリとした。時に方針。しばらくの後、和尚は突然改まった口調で方針の方に向き直っていった。今夜わしは阿弥陀様の前でお前に懺悔をしなければならぬことがある。わしは今、世にも恐ろしいわしの罪をお前に白状しようと思う。幸いこの暴風雨では誰に聞かれる憂いもない。耳をそらえてよく聞いておくれよ。和尚は
その目をぎろりと輝かして一段声を高めた。実はな、お前はわしを徳の高い坊主だと思っているかもしれんが、わしは阿弥陀様の前ではじっとして座っておれぬくらいの破壊無残の犬畜生にも劣る悪人だよ。あまりに意外な言葉に方針は思わず叫んで、化石したかのように全身の筋肉をこわばらせ、和尚の顔を穴の開くほど眺めた。わしはな、人を殺した大悪人だ。さあ、驚くのも無理はないが、お前がこの寺に来る前に雇ってやった良順という小坊主は、あれはわしが殺したのだ。嘘です。嘘です、和尚様。それは嘘です。どうぞ、そんな恐ろしいことはもう言わないでください。いや、本当だよ。阿弥陀様の前で嘘は言わぬ。良順は表向きは病気で死んだことになっているが、その実、わしが手をかけて死なせたのだ。それには訳があるのだよ。深い訳があるのだよ。その訳というのは、まことに恥ずかしいことだけれども、これだけはどうしてもお前に聞いてもらわねばならん。わしは坊主となって40年。その間、ずいぶん人間の焼ける匂いを嗅いだ。はじめはあまり心地の良いものではなかったが、だんだん年を取るに従って、あの匂いがたまらなく好きになったのだ。そうしてしまいには人間の脂肪の焼ける匂いを一日でも嗅がぬ日があると、なんだかこう、胸の中がかきむしりたくなるようなイライラした気持ちになって、じっとして座っていることすらできなくなったのだ。浅ましいことだと思ってもどうにも致し方がない。魚を焼いても牛肉を焼いても、その匂いは決してわしを満足させてくれぬ。あの下曲がりの花の毒々しい色を思わせるような人肉の焼ける匂いは、とても他の匂いでは真似ができぬ。お前はわしがこの間貸してやった右月物語の青ずきんの話を覚えているだろう。同時に恋をした坊主が同時に死なれて、悲しさのあまりその肉を食い尽くし、それからそれに味を覚えて、後には里の人々を殺しに出たというあの話を。わしはちょうどあの通りに人海の鬼となったのだ。そうしてとうとうそのために良順を殺すようなことになったのだ。良順がしばらく病気をしたのを幸いに、わしは密かに毒を与えて首尾よく彼を殺してしまった。まさかわしが殺したとは誰も思わないから、ちっとも疑われずに葬式を出した。しかし彼が焼かれる前に、彼の肉はことごとくわしのために切り取られたのだ。そうしてそのことはもとより誰も知るはずがなかったのだ。それからわしがその良順の肉をどうしたと思う。さすがにわしもたびたび人を殺すのは嫌だから、なるべく長い間彼の肉の焼ける匂いを嗅ぎたいと思ったのだよ。そこでいろいろと考えた結果、ふと妙案を思いついたのだ。それは他でもない。その肉の脂肪からろうそくを作ろうと考えたのだ。ろうそくならば、坊主の身として朝晩それを仏前で燃やして匂いを嗅ぎ、誰に怪しまれることもない。それに、ろうそくにしておけば、かなり長い間楽しむことができる。こう思って、わしは密かに鉄からろうそくを作ったよ。普通のろうの中へ良順の脂肪を溶かし込んで、わしはたくさん思い通りのものを作った。そうして毎日わしはもったいなくも禁行の際にそのろうそくを燃やして、わしの犬畜生にも劣らぬ役を満足させておった。時には禁行以外の折にもろうそくを燃やして楽しんだことがある。だが今日まで仏罰にも当たらず暮らしてきた。思えば恐ろしいことだった。ところが法神、わしの作ったろうそくには限りがある。毎日一本ずつ燃やしても1年かかれば365本なくなる。だんだんろうそくがなくなっていくにつれて、わしは言うに言えぬもどかしさを覚えたよ。この2、3日、わしは何とも言えぬやるせない心細さを感じてきた。これでは何とかしなければならんと、法神、わしは食べ物も喉を通らぬくらい考え悩んだのだ。ここに今燃えているのが良順の脂肪で作ったろうそくのおしまいだ。わしは先刻から気が気でないのだ。
方針、わしは良順の代わりが欲しくなった。わしは方針、お前を殺したくなった。こら、何をする。逃げようったってもうダメだ。この暴夫婦は人を殺すに屈強の時だ。これ泣くな。泣いたとてわめいたとて誰にも聞こえやせん。お前はもう蛇に見込まれたカエルも同然だ。潔く覚悟してくれ。な、わしの心を満足させてくれ。これ、どうかわしの不思議な心を楽しませるろうそくとなってくれ。よう。和尚に腕をつかまれた方針は絶大な恐怖のためにもはや泣き声を立てることすらできず、その場に水飴のようにうずくまってしまった。でも今が生死の分かれ目と思うと、その心は最後の頼みの綱を求めて思わず金眼の言葉となった。和尚様、どうぞ勘弁してくださいませ。私は死にたくありません。どうぞ、どうぞ命をお助けくださいませ。和尚は悪魔の笑いを笑った。その時、暴風は一層強く本土を揺すぶった。この後になって、お前がいくら何と言っても、わしはもう容赦しない。さあ、覚悟をせい。こう言ったかと思うと、和尚は腰のあたりに手をやって、ピカリとするものを取り出した。和尚様、ご承です。どうかその刃物だけは、どうかごめんなされてくださいませ。私は嫌です。殺されては困ります。この言葉を聞くなり、和尚は振り上げた腕をそのまま静かに下ろした。お前はそれほど命が欲しいのか。はい。方針は手を合わせて和尚を拝んだ。それではお前の命は助けてやろう。その代わり、わしの言うことを何でも聞くか。はい。どんなことでもします。きっとだな。はい。そうなら、わしの人殺しを手伝ってくれるか。え？お前を助ければ、その代わりの人を殺さにはならん。その手伝いをお前はするか。そんな恐ろしいこと。できぬというのか。でも、それならば潔く殺されるか。和尚様。どうだ。どんなことでもいたします。手伝ってくれるか。はい。よし。それではこれからすぐに取り掛かる。これから人殺しをするのだ。どこで？ここで。誰を殺すのですか？和尚は返答する代わりに殺気に満ちた顔をして左手で阿弥陀如来の方を指した。それではあの阿弥陀様を。そうではない。あの尊像の後ろには今この暴風雨に乗じてこの寺に忍び入った賽銭泥棒が隠れているのだ。それをお前の身代わりにするのだ。さあ来い。和尚は立ち上がったが、方針が立ち上がらぬ前にそこに異様な光景が現れた。阿弥陀如来の後ろから巨大なネズミのような真っ黒な怪物がさっと飛び出して辺りのものを蹴散らかし一目散に逃げ出していった。方針がそれを覆面の泥棒だと知るには幾秒かの時間を要した。いや、和尚様。不思議にもその時恐怖を忘れた彼がこう叫んで泥棒の後から駆け出そうとすると、和尚はぎゅっと彼の腕をつかみ、今までとは似ても似つかぬ優しい顔をして言った。捨てておけ。逃げた者は逃がしておけ。だが方針、堪忍してくれよ。今のわしの話したろうそくの一件は、あれはわしがとっさの間にこしらえた話だよ。さっきわしは阿弥陀様の後ろにちらっと動くものを見たので、さては泥棒がこの暴風雨に乗じて賽銭を盗みに来たのだと知ったが、うっかりわめいては先方がどんなことをするかもしれぬと思ったから、これは策略で追い散らすより他はないと考えたのだよ。刀でも振り回された日にゃ二人とも殺されてしまうかもしれないからな。でも幸いに
泥棒もわしの話を本当だと思って逃げていった。なにこのろうそくは普通のものだよ。良順は病気で死んだに間違いない。実は今夜、わしは右月物語を読んでいたのだ。それから思いついたのだ。お前をびっくりさせたあの話を。こう言って右手に持った光るものを差し出し、さらに続けた。お前が刃物だと言ったのはこの扇子だよ。恐ろしい時には物が間違って見える。きっとあの泥棒もこれを刃物だと思ったに違いない。暴風雨は依然として狂いたけった。